孩子们，今天我们来到了东京新木场的一家直升机规格场所来体验一下曼巴进食。电车坐到新木场之后，还需要坐公交车，但是来那边是情节越来越热，甚至走路15分钟过去。这次我们体验的直升机服务叫做日本 Flight Safety， 3个人一起坐的话，平均每个人大约不到2万日，就可体验曼巴东京夜晚的曼巴进食。ではこの格納庫内での撮影は可能なんですけども、格納庫を出ますと撮影禁止となります、また離着陸の際も撮影禁止となっておりますので、離陸して街の景色が見えてから撮影の方をお願いいたします。また本日3名様ご搭乗いただきますので、どなたか1名様前の席に乗っていただくんですけ